白い窓のジャングル、今日も嵐が吹き荒れ、ぬるむような悪党に正義のパンチをぶちかませ、行け行けタイガータイガーマスク、三本ロープのジャングル、吠える野獣の無法、島のガンを翻し奴らの牙を折ってやる、行け行けタイガータイガーマスク、草も木もないジャングル、死を呼ぶ罠が待っている、フェンプレーで切り抜け男の根性を見せてやれ、行け行けタイガータイガーマスク、ありがとうございました。もう今日のことは絶対忘れない。自慢できる。チャンネル桜にご縁があって、私こんなに嬉しかったことはないですね。ありがとうございます。もうなんか僕も水を得た魚のようで。なんか生き生きして歌って。